ジャズキサバリエレラのおいちゃんです。こんにちは。今日はですね、テナーサックスのレコードをお届けしたいと思います。今日のレコードはこちらになります。はい、レスターヤングです。こちらにフランス語で、書かれてます。これがアルバムタイトルです。フランス語なので、分かりませんが、ルデルニメサージュというんでしょうかね、最後のメッセージです。最後のメッセージ、つまりこれはレスターヤングのラストアルバムになります。それでなぜフランス語なのかというと、パリでのスタジオ録音なんですが、これが彼のラスト録音になるんですね。1959年の3月4日の録音なんですが、その時はもうレスターヤングは他のプレイヤーと一緒にヨーロッパツアーに出かけてたんですね。でスタジオ録音もやったりとか、ライブもありました。それで3月4日のこのスタジオ録音が彼の、ラスト録音になりました。なのでこのフランス語の、タイトルになってるんですね。それでこれが出されてるのもここにありますが、バークレーというフランスのレコード会社です。そこから出てるんですけれども、これはそのオリジナル版ではないです。オリジナル版はといったことでものすごく高い取引がされてます。この最後のメッセージはアメリカではバーブレコード、バークレーと、契約上のこの関係でアメリカではバーブレコードがこのレコード出てます。レスターヤング・イン・パリスというタイトルで出てるんですね。ですけどジャケットは全然違います。レスターヤングのアップの顔写真が出てるんですね。なんともこの品のない感じの、ジャケットなんですね。ですので、好きではないんですね、それは。ですけどもありがたいことにこのル・デルニエ・デルニーメッサージュのですね、再発版が出てるんですね。その再発版です。もう私はこれで十分です。裏はこんな感じになってます。はい、それでサイド面はですね、フランスのメンバーなんですね。フランスでやってるので、ですけどもう先に言ってた、ケニー・クラークが、ドラム入ってます。それからピアノがルネ・ユルトゥージュ、から、ベースがジャミル・ナッサル、このフランスの人ですね。それからギターでジミー・ガーリー。ジミー・ガーリーというのは活動の場をフランスにしてましたけども、バルネ・ヴィランとかもやってますけども、もうずっとフランスで活動してた人なんですけども、アメリカ人なんですね、実は。はい、それでもうこのレスターが吹いているこの楽曲はもうおなじみのスタンダードばかりです。彼が、往年の時に、好きだった得意だった、曲を吹いていると思うんですけれども、レスターヤングといえば、スイング時代の三大テナーですよね。コールマン・ホーキンス、ベン・ウェブスター、そしてレスター・ヤング。ですけど、レスター・ヤングだけが
他の2人とはもう明らかに違う、このフレーズであったりとか音色であったりとか、もう素晴らしい、私大好きなプレイヤーなんですが、なんともこのラストレコードはですね、もう悲しすぎるほど老けてないんですね。もう本当に悲しくなるほど、老けてない。味はあるかもしれませんし、まあ往年のスターなので、何か伝わってくるものはもちろんありますけれども、プレイ自体はもうサックス教室の、生徒さんの方が、うまいであろうと思えるぐらいなんですけれども、それは避けておいて、このじっくりですね、このレスター・ヤングのラストアルバム、からお聴きいただきたいと思うんですけれども、このレスター・ヤングが悲しいほど老けてない分、このサイド面ですねはもう1959年ですので、一番油が乗り切っている、人たちばかりなので、もうサイド面はすごくやはりいいでしょう。すごくいいプレーをしてます。彼をレスターをフォローしています。はい、それでこれ先ほど言いましたように1959年3月4日の録音と言いましたけども、それでパリのツアーが終わって彼はアメリカへ戻ってくるんですけども、ニューヨークに。それでニューヨークに着いて、とにかくこのお酒の飲みすぎでですね、まあ、普段からそうでしょう、薬もそうですけれども、そのアルコールの過度の飲みすぎで、内出血を起こして、それで彼は気の向きのままホテルで3月15日にですね、もう帰ってきたばかりの、フランスから帰ってきたばかりのこの衣装の姿でホテルの一室で亡くなっているのが発見されたということなんですね。3月4日の録音で3月15日には死んでいたと、という悲しい、ラストなんですけれども、それでこの同じ1959年、約4ヶ月後ですね、この3月15日の約4ヶ月後、7月17日にはレスターと非常に関係の深かったビリー・ホリデーが、7月17日にビリー・ホリデーは亡くなるんですね。はい、そういった1959年という年はいろんな意味で、記憶に残る1959年になりました。はい、ではこのレスター・ヤング・ルデルニーメッサージから、今日はですね、老けてないんですけども、何か伝わってくるなぁと私が感じた、言い出しかねて I can't get started をお届けしたいと思います。はい、ではじっくり聞いてください。ジャズはいいよ。